マツダリさんがインポスターだと思ってる。インポスター？インポスター。インポスター。インポスター。クルメイ。エンジンから湧いちゃおう。今日はボタンを押してくれるかな。うん、ああ負けた。ありがとうございます。ナイスボタン。ナイスボタン。ナイスボタン。で、寝坊。うん。負けた。寝坊ってなってる。ナイスボタン。ナイボー。ナイボー。はい。はい。はい、スキップ、スキップ。サクサク入ってるし。サクサク行こう。サクサク自投票です。これ。怖っ。はい、どうした？どうした？殺してください。アーカイブ。オレンジがいたかな？トムヤさん。水色、黄色、オレンジ。オレンジ、水色、黄色。水色黄色誰だ内部おい あら あら人参が収穫されている。ノットボタンでした。アルマさんだけでしたミーティング。あ、僕だけです。はしごの音も多分、そうですね。一回だけしか聞こえない。あ、オッケーです。弁当です。お疲れ様です。え、なんでですか？東屋さんシャワー室にいて置いてきて、僕メインエンジン宿舎前に行って、宿舎前のドア開けるときに弁当が開いて、多分メインあたりで切って、弁当ボタンです。ああ。弁当が開いたんですか？はい。弁当開いた直後にあのドアが左側閉まってて。階段が上がってたんで。なのに、アルマが先端さんより前にいてミーティングにたどり着くのは不可能ってことですね。いや、先端さんの弁当じゃないとってこと。いや、違います。シンプルに、まあ、弁当からのはしごの音なんで。なるほど。あ、うん。あ、弁当が開いて、はしごが。はい。あ、しかも、しかもあれなんですよね。宿舎前の右側のドアだけ閉まってんですよね。そう。だ僕、開けてからはしご登ろうがちょっと迷いました。で弁当入っちゃったと。はい、違います。弁当から出て、開けるか迷ったの。車前に開けるか悩んで、言うとるや。僕は殺されないようにあえて開けませんでした。前にいるけど。これまあチュートリアルってことですかね。チュートリアル。今日ね一戦目なんで、こうちょっとやっぱりみんなの緊張をほぐせるために、やっぱ僕がねこうやって一回やらかすことによって、あ、一個前の試合でアルマさんがやらかしたから、やらかして大丈夫だ。優しいな、はい、じゃあ優しいついでに誰が相方か教えてくれませんか。あ、今入れた人です。てか僕さっきもちょっと待って、これ聞いてほしいんですけど、僕さっき夏目先生に入れたのに自投票って嘘ついてるんですよね。あら、まあ、だから許してやってくれ。ロラしてください。ロラしてくださ い。パーフェクト。込み。マシエさんかな。直さなくていい。良さそうだな、これ。はい。はい、ローラーですか。これ夏目先生釣って終わりですか。あ、わかります。いいですか、いいですか。マシャカリさんがインポスターだと思っているので、マシャカリさんとのローラーだったら飲みます。なんで理由はちょっと言えないですけど、マシャカリさんがインポスターだと思ってる。インポスター？インポスター？インポスター。インポスター。はい。それは何パーセントぐらいの確信度ですか？ね、98% ぐらい。おいおい、こっちは火事になりかけてもう米様直したんぞ。頼むぞ。いやいやいや、おかしいおかしいおかしい。危ないの？え、98% だったらいいんじゃないの？なんで？キュア。ちゃいますわ。本当にしてるけど。
本気にしてるけど。配線タスク。シュッ。シュッ。電気室と金庫。シュッ。ピンク。あー、寺堂さんが死んでる。絶対マシャカリさん無理です。残念ながらじゃあもう夏目先生やじゃあもう夏目先生や、うん、なんで無理なんですか逆に。え、ミーティングいましたよね。降りてきて奥まで隠して人いなかったし、その前のあの脇が寺堂さん、とりあえずこれだけ。脇はキッチンやったです。あ、はい、そうなんだ。じゃあ夏目富士宮視点で無理じゃないですか。いや、最後に電気室で見かけただけなので無理とは言えないですね。電気室か、診察室、あ、まあ、診察室ですれ違って自分停電直してます。貨物の、うん、貨物、貨物で停電直してます。はい、シャワー室で僕とすれ違った人って誰ですか。はい、今さっき私です。赤色の教室です。はい、ちょっとじゃあリスポン1から整理しましょう。キッチンがマシャカリさんとテラゾーさん。あ、足湯です。足湯、ごめんなさい、足湯さんか。で、テラゾーさんで、テラゾーさんは武器庫の方に抜けていって、僕は展望の方で行ったんで、はい、そこで分かれました。で、その後見てないです。エンジン脇の方は、うん、いない。宿舎前はジャケプヨです。ジャケプヨさんとピンクとサクエさん。水色サクエです。はい。はい、メインホールははい。夏目先生。開いたか忘れました。忘れた。僕、貨物1人。貨物から来たんで、アーカイブとかじゃない？ジムや。ああ、そうですね。アーカイブだ。多分アーカイブだと思います。うん、はい。で、自分がコールしてる場合は成り立たない。キッチンから、寺蔵さんがセキュリティ来て、セキュリティで切った後、エレクトリカル診察室、貨物で、停電を貨物室のとこで直してっていうのが、行動範囲的に無理じゃないですか。なおかつ伏見はどこまで行きました？僕はアーカイブからエレクトリカルに直行して、そこで一回咲夜さんと会ってから、貨物の覚えてからまたエレクトリカルに行った時に夏目さんとすれ違ったで最終セキュリティです。咲夜さんすれ違いましたよね。どこで会いましたっけ。エレクトリカルのあの電力上げらへん。え、チャギさんじゃないですか。あれさっきのターンかな。ん、え、そんなエレクトリカルにいなかったよ、伏見って。その貨物の方から来るときに診察ですれ違った。メインホール。コミ、変えましょう。コミと、コミとね、リアクターは必ず向かいましょう。浮き位置になっちゃうんでね。容疑者が必要以上に増えてしまいますので、絶対向かいましょうね。治った後も向かいましょう。2人以上に見てもらえれば十分。青ピンク。青ピンク。イエーン。押せば絞れるけど。あの勝ちの間にやられるとは。
でもこれで絞りやすいでしょ。コミュニケーション。あ、先端が死んでる。これ、寺蔵さん切るの時なんですけど、寺蔵さんと、足湯さんとマシャカリさんがキッチンで沸いたんですよね。いや、足湯だけ、あ、マシャさん、マシャさんもそうやったんですか、ね、僕、最初で、足湯さんが沸いたのは僕見たんですけど、足湯さんの後に寺蔵さんが沸いたのは僕は見てない。はい、あー、オッケーです。多分マシャさん、うん、で、その後、寺蔵さんやったと思います。うん。昨夜さん的にはもうマシャカリさんが無理なんですよね。僕は弾いてます、今回。マシャカリさんは昨夜さんどうですか。いや、弾けない。オッケー、あとチャギポヤさんの白って証明できる方います、さっきのキル。いやー多分無理かな。コミュサボの時にマシャカリさんとすれ違ったぐらいじゃないかな。今回、ね、夏目チャギポヨ、キルタイム開ける前からミーティングにずっといたので、多分ここ両視点で白取れると思うんですけど、うん、どうですか、うん、先端3キルは無理ですね。なのであそっからもうこの、はい、アルマさんで一路落ちてるんだったらもう多分、はい、ここは白角だっていいと思います。で先端さんコミサボを直していってましたね。マシャカリ、夏目チャゲまでが確定白です、はい、コミサボから出たのってチャゲポヨさんってサクヤさんと一緒に出てきましたっけ、エンジンの方に。いつの誰ですか、あのコミサボ直ってから。あ、そうです、今のターン。わざわざ3人に見られた、多分さ、いや僕が直して直したタイミングで結構サクヤさんとか先端さんとかがガーって入ってきてる感じですね。で僕はその後エンジンの方抜けて、今アーカイブ抜けてマシャカリさん確認してラウンジまで行ったんですけど、多分センターさんは右に来てなかった。チャゲポヨさんとサクヤさんって一緒に抜けてきましたよね、エンジン右。ん？エンジン右には行ってないですよ、僕は。多分エンジン右から来たのが、コミュニケーションから直った後です。足湯さんとすれ違ってますよね、チャゲポヨさんたちって。すれ違ったっすね。はい。で足湯さんがコミサボ直った後、コックピット方向に抜けてると思うので。はい。来てるなら僕はシューさんが怪しいかなと思います。コミュサボにはセンターさん来てるので、その後の動きだと思います、うんうん、はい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 。ね、サクヤさんと藤宮って、藤宮さんってエレクトリカルにすれ、エレクトリカルですれ違いました。確かにそれは行くの大事だね。さっきのターンはすれ違ったと思うんですけど、死なない立ち回り、死んでも絞れる立ち回り、コミは絶対向かった方がいいね。12票入っております。決められるのでしょうか。僕だったら殺意高いんで入れちゃってましたね、あれ。うん、まあ、自分からで、足湯さんからしか俺の脇情報が出てないのは、うん、逆に白いって見た人もいるんじゃないのかな、うん、どうなんだろう、ね、優先順位低めかな。はい、タスク終わりました。あ、ナイスです、ナイスです、ナイスです。あの藤宮さんのさっきの話、うん、あ、いいですか、どうぞ。さっきの話聞きたいんですけど、あのコックピット方面、コミサボ方面で、はい、あのセンターさん見たっていう話だったんですけど、僕見てないんですよ。なんか他の人情報教えてほしいんですけど、センターさんがどっち方面行ったとかって情報ないですか。でコミュサボを、鳴ってる時に僕とセンターさんがメインホール側からエンジン抜けて、そのコミュサボまで行ったんですよ、はい、でそこで4人ぐらい寄って、うん、それ直った後に、はい、僕エンジンが抜けていったら、シューさんが多分エンジンから右か左に行ってて、ね、行きました、行きました。センターさんをエンジン、あ、僕先抜けてるんでどっち行ったか分かんないですけど、はい、少なくとも、僕の方が前に行ってるので、はいはいはい、センターさんが右行ってたら、まあ誰か分かるかなって感じです。色は昨日でチャゲポヨさんと夏目さんも白取れてて、マシャカリさんもサクヤさんから白取れてるから、はい、藤宮足湯で釣れれば、はい、そうですね、藤宮足湯かなって思います。マシャカリさん切るのと、ごめん、マシャカリさん視点でサクヤさんの白は取れないんでしょ。多分取れないですよ、今回取れない、取れない。コミサボ直すと、あ、チャゲポヨさんとじゃあサクヤさんが右側に行った時にどこで別れたんですか。僕はそのまま宿舎前通ってミーティング向かってます、夏目さんと。はいはいはい。サクヤさんはそのメイン取ってアーカイブで、アーカイブでマシャカリさん確認してます。じゃあまあ、昨夜さんは、あ、マシャカリさんそこで確認してるんですね。はい、そのタイミング、それのタイミングでマシャさん、あの弁当使ってキッチン方面とか行く時間あったと思います。あ、僕に聞いてる。あ、そうです、マシャカリさんは白角だから、ね、ミサボ直ってからすぐ、ま、右にずっと進んで、結構時間経ってたら可能かなっていう。あ、確実に無理じゃない、はい、なら、ああ、
ちょっとこのキルじゃなくてさっきのキルで詰めたくて、エレクトリカルに咲夜さんとすれ違ってるんだったら、それが不死身の証言が本当だったら、実施点なんだけど、エレクトリカルに死体がないことが確定していて、不死身の城も取れると思うんですけど、咲夜さんと不死身がすれ違ってないっていうのにちょっと違和感を感じてます。で僕完全に見間違いかなと思うんですけど、そのターンは近郊エンジン宿舎前ミーティングしか行ってないんで、うん、うん、松尾先生、あれインポスターなこれ、理論妨害してる、見た人が別の人なの意外とリセットされた感じが印象がされましたね。リキルが通ったな。人が多いところでやるとね、絞られなかった時強い、うんうん。この状況ってまだローラーしきれない感じ ?6 人か今。まあなんか、まあしても良さそうですけどね。広角3人いますからね。広角いるから、うん。広角3人いたら勝てるかな。いたら、そう。あとはボタン状況確認するのが結構めんどくさいけど、ね。なんか、みんな慣れてるからできそうな気もするけど。わっ、ヒントに入ったぞ。おお、出てきたなるほど。でも不死身屋さんを殺すのは得策でないと見たか。あ、キルして弁当入ったわけじゃなさそうですね。そうか、なんか来た。コミサボなってんのにアシエさんがアドミン見ようとしてた。おお、コミサボ前でサクヤさんが、チャギョポーセンのこと切ってました。今さっきまで通信室でコミサボ僕直してたんです。その後ろにアシュウさんとチャギさんがおって。ボタン残ってます。アシャカリさんあります？あるし、タスク終わった。じゃあもうロラで勝ちです。はい、ここまあ本当に絶対サクヤさんからお願いします。夏目さんに合わせます。あ、アシュウさんに入れました、はい、もう藤宮は隠しろなんで、藤宮さんが怪しい位置に、はい、いやー、部屋臭。よく頑張ったアシュウさんは。じゃあボタン、ボタン、これ僕からになっちゃうんだね、はい、終わりますよ。ありがとうございました。終わった。ナイスファイト。ナイスファイト。ナイスファイト。いやー、ごめんなさい、シューさん、申し訳ねー。いえいえ、大丈夫ですよ。なんで見てんすか、もう。はい、なるほどね。いや、でも最後はなぜあそこで。あ、でもいい判断だったと思いますけど。あ、3人、咲夜さんと僕と藤宮さんが疑われてたんで、チャゲポヨさん切って疑われ位置の2人で、うん、昨夜さんから釣れれば全然ニキル勝ちあるし、はい、普通にいい判断だと思います。どうせ素晴らしい。タスクも多分もうほぼ終わりそうだ。てかキルめっちゃうまかったっすね。うん、結構 4人残りで、ボタン押したら勝ちの状況で、ボタン押せずにニキルされて負けみたいなことって あるんですか？リアクターで、うん、結構リアクターでドア全部閉まってたら、はい、間に合わない、その反対側で リポートするまでに、はい、そうヌンを独占できればいいかなって思ってます。リフトを独占した状態で、うん、こういう時あれか、ナイスファイトって。それは何だろう、分担して話し合いの段階で右から湧きますみたいなのを打ち合わせしたりすると結構なんとかなるとか。それでも多分ならないかな。キルされてるのが分かってても、あの間に合わないんで、その反対側にその死体があるって分かってても間に合わないんで、インポスターが確定してる場面だったらまだ話し合いしてもいいかもしれないですけど、うん、むずいっすね。そうなんだ、4人中一郎でも危ないんだ。いやー、寺蔵さんキルの時にその、うん、寺蔵さんが上の方に来てないっていうのをちょっと残しとけば、割となんかもう足湯さんで早めに釣れたのかなっていう風にはちょっと。コクピットで死んでます。あ、コクピットだったんだ。ボネキからのジャンプですね。
はい、コミュサボ終わった後そのコックピットのドアが閉まってたんで寺戸さんそっちには入ってないのかなっていう勝手に思ってた、うん、殺した後閉めたんじゃないかな。あーなるほど。